どこ行くんですか。今から沖縄に行ってきます。何しに。従業員の宮城の実家を荒らしに行きます。今から2時間半ぐらいですかね。そうですね。愛媛以来の2人旅です。確かに。行きましょう。じゃあ行きますか。ここは、シンガポールだっけ。そうです、シンガポールです。よかったっすね。長かった。じゃあシンガポールのブエノスアイレスに行こう。行きましょう。俺まだあれ見たことないんですよ。マーライオン。天ぷら食うか。天ぷら、うん、天ぷら、天ぷら食べよう。食べましょう。シンガポールで。シンガポールの天ぷら。マーライオンの天ぷらとかあるんですか。マーライオンってあれ何なんですかね。あれは妖怪じゃないかな。なるほど、妖怪が水ビャーってやってるんですか、ね、そう。じゃあ一旦ホテルに行きましょう。ホテル到着しましたね。暑くね。暑いっすね。シンガポールまずランチ、ね、沖縄ナンバーワンのとんかつ屋に行きます。名前は山城。2人とも寝てないんで、いつも旅行の時寝ないで行く。そうですね。とんかつ屋行ってとんかつ食って、はい、そこで寝て、はい、次いや、そうですね、うん、とんかつで寝ればいい。とんかつで食べながら寝れば。食べながら寝る、はい、時間短縮で時短時短で極限まで寝る。行きましょう。よいしょ。シュークリームうまそう。うまそうだね。とんかつ食う前食べる。じゃあやめとこう。いや、ワンチャンワンチャンありだな。か。いや、ダメだな。やめましょう。え？パチンコ屋だよ。花花日本一番店って書いてある。行って、軍資金返しましょう。沖縄来たし。よし。じゃあ。入ってきたよ、入ってきた。まだかな。投げ、起きた来た。どう？今日、夜キャバクラ行きましょう。おお、かっこいい、勝ったんだ。沖縄で一番美味しいとんかつ、知ってますか？知りません。ここです。僕がおすすめする沖縄ナンバーワン、ここ最強です。ソースセットでソーブリアンとソースセットのソーブリアンとリブロースト。はい、以上でよろしいですか。はい、ありがとうございます。どうだった。いや、めっちゃうまかったっす。初めて。初めてです。とんかつ初めて。とんかつは初めてではないけど、これは初めてです。普段ろくなもん食ってないもんな。そうですね。だいたい神田川沿いのなんか流れてくるものを食ってます。うん、キモ。今はもうあの今綺麗になりましたね。今はキモいってこと。いや昔は、うん、昔はキモくて、今はもう綺麗になって。綺麗なっていつまたキモくなの。3年未満ぐらいに。行きますか。行きますか、首里城へ。うん、急に森っすね。じゃあ、ここがミラノ万里の頂上か。はい、駐車場着きました。 2D ですね。来ましたけれども、乾杯しましょうか。オリオンビールとそれは何ですか。青森のザンパです。ザンパです。はい、それここに僕の友達が、その友達がなんかつけられてんだけど、かわいそう。久しぶり。ミブドウ来ましたか。今日はクロス君ミブドウだけです。お酒は何杯飲んでるんですか。8杯です。それで大丈夫ですか。ヤギの刺身です。初めてだね。初めてです。どう？
続きまして、グルクンの唐揚げ。これは食べたことある？いや、ないですよ。ああ、食べてみましょう。どう？白身魚の唐揚げって感じです。確かに。グルクン、確かめるよ。あ、ペニシリン。ペニシリン味。カリーカリーサピラ。オープンか。ありがとうございます。ですか。はいです。今余裕度合いどれぐらい？10分の10です。限界じゃねえかよ。いえ。いえ。沖縄。ちょっとエルレキオでやられちまったね。沖縄イエーベロベロやん、もうダメだクラブ行きましょう。沖縄ナンバーワンエピカ。はい、クロスキャバクラに来てます。キャバクラです。はい、肩ぶん回してます。だいぶ痛いです。これ YouTube 出すからね。シラフになった時に見返して絶望すると思うよ。はい、1日目終わりましたが、今朝5時で締めのソーキそば、どうだった今日？ハイライトは、うん、もうお尻で助けてください。もうベロベロやん、1日目からして。たまたまね、飲んでたところの近くにあったソーキそば屋さんに入ったけど、美味しいよね、うん。明日はどうすんの？明日はバイクで上行きます。那紀神の方まで一気に北上して、はい、バイク旅だね。バイク旅です、うん。1日目お疲れ様でした。2日目です。お疲れ様です。どうすか使えは気持ち悪い。クロス君、記憶ある？記憶ないです。どうやって帰ったか覚えてないです。今から一気に北上だね。ですね。今からバイク乗りましょう。じゃあ帰りに行きましょう。よいっす。よっしゃ、出発しましょう。とりあえず女村の方まで来ましたけど、休憩がてらかき氷食いましょう。意外となんか面白いですね、ハーレーの350。いやでもよく覚えてましたね、女村のこの道の駅があるので。沖縄1本しか見てないじゃん。美人姉妹がやってるかき氷屋があるから。やった、ギャルに会える。県外からいらしてくれてる。あ、東京から。いや、覚えてくれたのがめちゃくちゃ嬉しいっすね。着いた。あれ、大丈夫な。黒ギャルいます？黒ギャル。どう、熱帯サウナ整えますわ。一気にあの那覇から北上してきて、はい、名護通り越して話題の熱帯サウナ。外気浴がいいね、自然の中で。楽しいですね、うん。で、まあ、無事ね、今日
今日酒で食らってたから、何回かバイク乗ってる時に吐きそうになりましたなんでちょっともう一回ぐらい行こうかな。じゃあ行くか。行きますか。あなたにそうなのどこが気に入った？ギャルがいるところですね。ギャルはいたね。ギャルいましたねあと受付のお姉さんが綺麗ですね。はい、2日の日程が終わって、散々飲んで食ってして最後締めステーキに来たんですが、ここはどこですか？サウザンステーキって24時間やってるステーキ屋さんですね。沖縄ではね、なんかステーキ名物みたいで、飲み終わった後に東京では締めラーメンみたいな感じで食べるのが、沖縄では飲み終わった後にステーキ食べるっていうのが文化らしい。めっちゃいいよねそれ。ここが結構有名な締めステーキ屋さん。東京にも欲しいっすよね。ステーキ好き？はい、好きそうだもん。今のこの帽子裏返しにかぶってさ、ステーキ顔してますよね。髪ロングでさ、外跳ねしてるからさ、はい、アメリカンな感じじゃん。ステーキ顔してるから。来ましたよ、10食。